じコース入ってくる。こっち行ってくれないかなってこっちねえ。まともんこって偉いよね。強かった今度は中心が30メーターね。ねえ。だから瞬間だったら50フックでね。こんなのなしなの見直しちゃう。前の台風でも押す。かなり風が強かったね。